高校数学確率の今日1の3です、和集合の要素の数について考えてみたいと思います、今ここに全体集合1から10までの整数が、あるとします。で、でその中の2の倍数の集合を A、 3の倍数の集合を B とします。そこでこのベン図の中にですね、この要素を書き込んでみたいと思います。まず、1は2の倍数でも3の倍数でもありませんから、この外にありますね。から2は2の倍数ですから A の中にありますね。から3は3の倍数ですから B の中にありますね。から4は2の倍数ですから A の中ですね。から5は2の倍数でも3の倍数でもありませんから、この外ですね。から6は2の倍数でもあり3の倍数でもありますから、ここの共通部分に入れますね。から7はどちらでもありませんから外ですね。から8は2の倍数ですからこちらに入りますね。から9は3の倍数ですからこちらに入りますね。から10は2の倍数ですからこちらに入りますね。そうすると、A の中には要素が全部で何個あったかというと、2、4、8、6、10ですから5個ですね。ですから NA が5ということになります。から B の中には何個入るかというと3、6、9が入ってますから、NB は3ですね。それで、この中ですね、この部分、2の倍数または3の倍数の部分ですね、それを、A と B の和集合というふうに呼びまして、こういう記号で書くことにします。 A カップ B と読みましょう。それに対してここの部分ですね、2の倍数でもあり3の倍数でもある部分ですね、ここを A と B の共通部分と呼ぶことにして、A キャップ B というふうに表すことにします。 A と B の共通部分というのはすなわち6の倍数のことですね。そうすると、この和集合の要素の数はどのように出せばいいかというと、この5という数と、から3という数と、それから、この1個ですね、あ、そっちを先に書いていきましょうか、共通分 A と B の共通部分の要素の数はこの場合1個ですね。で、2または3の倍数 A カップ B ですね、この数を、5と3と1を使って計算するとどうなるかというと、ここに5個あり、ここに3個ある、その合計8個ですね。ところが、5と3を足した数の中にはこの共通部分のこの1個が2回含まれていますから、それを引いておきます。すなわち、8-1 ですから7という値になるわけですけれども、これをこの元の形で書きますと、A カップ B の要素の数は NA プラス NB マイナス NA キャップ B ですね。こういう式で表されるということになるんですね。
すなわち、A と B の和集合の要素の数は A の要素の数プラス B の要素の数マイナス A と B の共通部分の要素の数ということになりますね。これがまあ大事な公式ですので、これをよく理解しておいてください。それでは。